どうもサニーウエストです。今回もよろしくお願いします。50歳からの鉄道旅なんですけど、今回は鉄道はなしです。長女と一緒に旅に行ってきました。車を使って行ってきましたよ。あまねく別府ゆらりというところにも泊まってきました。では行ってきます。おすすめ1です。おすすめ1です。はい、2は置いてきましたよ。じゃあ今日はどこ行くんでしたっけ。ここ広いね。うん、広ましたよ。これ買いました。朝つ運転変わります。鶏天一つと塩、地獄蒸し塩卵を、うん、食べる。2つ。ここで私は4000円を失いました。かわいそうに。もうちょい少なかったんだけど、うん、500円の方のアイスとか頼んだやつがいたので、
いや全然言うこと聞かない。なんかね、近代的な建物なんですよ。一瞬なんか、マンションかなっていう円で飲み放題みたいですよ。はい、アマネック帰ってきました。なんかね、また夜はまた雰囲気が違いますね。とにかく好きなものが飲めるんですよね。夜の10時までソフトドリンク出したら普通に飲めるみたいですよ。プラス1000円、宿泊にプラス1000円すると
10時までいろんなアルコール飲めます。ひとまずはシャンパンいただきます。すごいですね、これ本当複雑になってて。サニーウエストは飲んでおります。はい、お疲れです。3杯目です。はい、乾杯。ちょっと可愛く飲みすぎじゃない？前菜、モッツァレラチーズとトマトみたいなの。あ、カプレーゼ、カルパッチョ、カプレーゼ。はい、パスタは食べたいね。パスタいいね。お金も足りるね。はい、紹介しているのでサニーウエストをよろしくお願いします。こんな感じでございます。できました。カシスオーレンジできる。こっちでオーレンジを。カシスオーレンジ、カシスオーレンジ、いいね。日本の何これ、カシスオーレンジ、いいね。行こう。わさびの味がするナスビです。ナスビ、ふきのお味噌汁です。ここの江町っていうところに行ってみようと思います。
いいよ。遠近感がわかんない。刻みに揺れてて怖い。はい。え、なに？何の例え？ピラミッドより例え。こんだけ太いワイヤーがあれば大丈夫ね。揺れとる。目だけ？え？すごい。うわー、でもすごいなこれ。あれじゃない？滝流れてない。確かに。見える、うん、すごい揺れる。行こう。ここの江町から中津市に向かって帰ろうと思うんですけども、給水系についてちょっと補足しようかなと思います。夢大吊橋の下を流れていた鳴子川と楠川が合流するあたり、この辺一帯を給水系と言います。深い渓谷で目まぐるしく変わっていく景色を車から見ることができるんですよね。九重町は標高が高いのでどんどん降りていくような感じですね。山系に入ってきましたね。まだまだ深い山の中なんですけど、ここは中津市です。山国川の上流、あと中流、その支流を中心とした渓谷になります。今走っているここは新耶馬渓ですね。まだね、かなり山の方ですね。ここは一目八景という場所ですね。観光地なんですよ。一つの場所から八つのスポットを見れるっていうところからこの地名が来てるみたいです。こういうところがあったり、美味しそう。なんか団子、娘とね、二人で旅をしてきたんですけどね、笑いっぱなしでしたね。あとね、九州の大自然ね、これをね満喫できた、もうこれもね感謝しかないです。ここは教習法といいまして、本耶馬渓の中にあるスポットなんですね。この辺は春になるとネモフィラが咲くそうですよ。娘と楽しく旅行ができたこと、感謝をして終わりたいと思います。今回もご視聴ありがとうございました。サニーウエストでした。またねー。